こんにちは、どうも、ヒデオワールドで、この動画を再生いただき、本当にありがとうございます。タイトルの通りなんですけど、じゃん。はい。シャオミ、ミースマートバンド5。まあ、ミーバンド5ですね。こちらを約、10ヶ月ぐらいですかね、使ってみた感想でございます。もしね、皆さんがこの動画を見て、このスマートバンド選びだとか、スマートウォッチ選びだとか、シャオミのこととか、ミースマートバンドのこととかが、の情報がね、ちょっとでも参考になれば幸いです。よろしくお願いいたします。僕はこれをアリエクで買いました。アリエクスプレス？アリエクスプレス？はい。アリエクで買いました。2020年の6月11日になんか発売されたのかな？で、中国版を使用していました。お値段がですね、3588円ぐらいかな。まあ3500円ぐらい。3000、そうですね。そんぐらいでした。まあ今だとあれですよね。もうミースマートバンド6が発売されてて、ちょっとこうデザインがさ、さらに可愛くなって、いい意味で可愛くなって、で、画面も大きくなって。ちなみに今回僕は、このホナーバンド6っていうのを使うことにしました。はい。これのグローバルバージョン、おとといぐらいかな、昨日ぐらいかな、から使用している。こちらのホナーバンド6は5000円ぐらいだったんですけど、まあグローバルバージョンなんですけど、中国版の場合、もう少し安くなるっぽいです。ということで話それちゃうんで、戻すんですけど、はい。ミースマートバンド5、こちらですね、もう使ってみた率直な感想なんですけど、マジで使いやすいですね。はい。もう本当にコスパスマートバンドと呼ばれるのにもうふさわしい端末だなと思いました。まずです。まずこれ軽いんですよ。本体として軽いんですよ。で、つけてても、全然その、なんだろう、重たいとか、違和感とか、で、僕も腕時計を昔使ってたことがあるんですよ。ああいうステンレスっていうんですか、なんていうの、ちょっとこう、銀色っぽいやつとかを使ってたんですけれど、あれとかってやっぱこう、つけてる感があるんですけど、その分重かったりとか、ちょっと疲れたりする。しかし、ミースマートバンドバイ、ミーバンド5の場合だと、重くないんですね。もうずっとつけてるんですよ、僕。で、これをもうお風呂入るときも、そう、今これも言いたかったんですけど、お風呂入るときもつけてるし、運動するときっていうか、僕の場合、毎日運動なんですけど、まあ、スポーツウェアで過ごしてて、もうどんなにこう、暑い日でも、寒い日でも、もうずっとこれなんですよ。で、食器を洗うときもそうだし、もうずっとつけてるんですよ。ってぐらい、それ防水もすごいんですよ。これ何なんですか？これ、シャオミ詳しい人とか、ミースマートバンド詳しい人、マジで教えてほしい。なぜか、これって、なんだろう、これ今僕が使ってるホナーバンド6が、こちらだと、なんか 5ATM。なんだろう、水とかはついても大丈夫なんですよ。僕もこれで今日、水ついちゃったりとかして、手洗いもしてますけれども、お風呂はいわゆる水圧的な、そういうのはダメらしいんですよ。だから今ちょっと気をつけてるんですけれど、こっちの場合僕、お風呂入るときもずっとつけてるんですよ。もうこれで、こう、時間見たりとか、ああ、今日今、こんぐらいか、とか。ってぐらいの、その、耐久性といいますか。はい。これが素晴らしいなと思いました。で、さらには、バッテリーですね。スマートバンド、スマートウォッチっていうと、なんかイメージさ、わかります？これわかる人にはわかると思うんですけど、なんか、バッテリー早く減っちゃうんじゃね？みたいな。ありません。僕もなんかスマートバンドを買う、スマートバンドというか、スマートウォッチ一時期、もう数年前ですよ。5年前とか4年前とかに、ああ、かっこいいなって思ってたんですよ。かっこいいし、こうなんか LINE の通知がどうのこうのとかあるじゃないですか。そう、だからバッテリーがすぐ切れちゃうんだよね。そうするとさ、いちいち外して充電して、で、充電し忘れたらただのもう、鉄筋になるわけじゃないですか。わーって思ってたんですよ。だけどこのミースマートバンド5、ミーバンド5とか、まあミーバンド4もそうですし、まあ、今の場合本当に技術の進化がすごいと思うんですけど、スマートバンド自体が進化してると思うんです。バッテリーの持ちがとにかくすごい。結構頻繁に使うことが多いんですね。ちょっと今ごめんなさい、めっちゃ喋って、めっちゃ熱狂して喋ってたんですけど、ちょっとご近所さん事情でちょっと今静かにしてます。よろしくお願い。ちょっと顔面近くなっちゃってすいません。まあ、そんな感じでね、はい、ちょっと、バッテリーのね、持ちがとにかくいいんですよ。で、人によっては違うと思うんですけど、僕の場合さっき言った通りで、ウォーキングするときとか、まあ、とにかくつけてる。とにかくなんか測ってたりとか使用してる期間が多いんですけど、それでもね、1週間ぐらいは持ちました。これがマジで腕時計とか、なんだろう、ウォーキング30分ぐらいですとか、ほんとその程度の使い方の人からすれば、これって多分ね、2週間とか使える。で、僕もウォーキングするときとかに、これ使ってなかった時期があったりとかして、このときとかって本当にバッテリーが、ね、よく持ちます。だから充電するその手間を省けるっていうのがいいなって思いました。そしてミーバンド5のいいところは、このバッテリーの充電ですね。はい。常に今ここにも見えるかもしれないんですけど、これが磁石の充電器なんですよ。はい。これですね。このおかげでマグネット式なんで充電するときに、このわざわざカバーっていうんですか、これを外さなくていいんです。こういう感じでパチッとつけて、で、もうこれで、あと USB をつなぐだけ、みたいな。
ミーバンド4とかでもこのねマグネット式っていうのはいわゆるそのオプション的な感じで、どっかでアリエクとかの他のね販売者から買ったりとかしてそういうマグネット式の充電をすることはできたんですけれども、基本ベースとしてはそのなんかこういわゆる接続タイプだったんですね。でミーバンド5からこういったマグネット式が、まあ、基準となって、どうなったかっていうと、これのおかげで僕はさっき見せた通りですけどカチッと充電が簡単になったわけです。そうするとこのわざわざこのラバーバンドっていうんですか、カバーバンドバンドを外さなくてももうほんと手軽に充電ができてしまう。これめちゃめちゃ楽です。ちなみに僕が今使ってるこのホナーバンド6もあのマグネット式なので、これも、まあ、まだ充電してないんですけど、ってぐらい持続性があったりバッテリーも持つし、そして充電するのも楽と、これが、まあ、ミーバンド5のいいところです。そして他にもミーバンド5はシンプルになんていうんだろう、このね結構滑らかなんですよ。こうやってなんかスマートバンドってさ、イメージ的にはさなんかもっさりしてたりとかさみたいなイメージだと思うんですけど、本当にねこのミーバンド5ぐらいから一気にこうスペックが高くなったような気がします。そしてミーバンドにはパイっていうのがあってって感じで、まあいわゆるこう運動量とかなんかいろんなこうなんだろう、体がどんだけ動いた的な、なんかまああなたすごいですねみたいな、そういう数値を叩き出してくれるんですよ。でこれ今僕ほぼもう2日間ぐらい使ってなくて、こっちのねバンドに移行したので使ってないんですけれど、これのパイチっていうのが結構そのトレーニングとかやられてる人とか、ウォーキングしてる人とか、あとよく動く人とかはこれ結構ね僕はいいなって思うんです。これで本当に僕がめちゃめちゃ歩いたりした時とかで、こうなんか腕立ててをすごいやった日とか、だからまあ結構体を動かした日とかですよね、階段を結構めちゃめちゃ登って下がってみたいな、そういったことをやった日とかにこう130とか最高150とかまで行ったのかな確か、っていうような感じで、いわゆる自分が今日めっちゃこうなんかあのトレーニングしましたみたいな、体めっちゃ使いましたみたいなのが数値として出てくるから、あなんか今日よくやったなっていうのをこう後々確認できたりするんですよ。ただの万歩計とかそういった感じとかじゃなくて、その何キロ歩いたとか、もちろんそういったあの使い方も楽しいんですけれど、じゃなくてまたこう目には見えぬその体の疲れ的な、なんだろう、よくやった感みたいなのがこうやって数値と出てくるから、これはこれでね僕つけてて楽しいなって思いました。他にもいいなって思うのが、睡眠の、質を測ってくれるところですね。まあ、これはぶっちゃけ言うとね、スマートバンドというか、いろんなさ、なんとかなんとかウォッチとかにもあるとは思うんですけど、これのいいところは、さっき言った通りで、バッテリーが持つんですよ。これが強いよね。そう、これだから、しかも軽いから、夜こうやってつけてても、あ、これもね、軽いんで僕もつけてますけれど、夜つけてても、そんな邪魔とかにならないんですよ。これがめちゃめちゃいい。で、睡眠のその質が測れられる、測ることができるので、こう、今日はどれぐらい寝たなとか、あ、この時はレム睡眠だったのか、深い眠りだったんだとか、どうのこうのだとかっていうのが後々確認できたりとかするわけですよ。でこれがねまたね楽しいですね。そして何よりも僕がいいなって思うのは値段です。僕このねホナーバンド6買いまして5000円でした。ぶっちゃけ言うと高いです、はい、あの人によって安いって言うと思うんですよ。あのなんとかかんとかウォッチで3万円でしたとかっていう人とかもいると思うんですけど、僕はぶっちゃけこれ5000円で、まあ、高って思っちゃうんですよ。ただその分やっぱりそのなんだろう、この形だとかその UI というか見やすさ、デザインとか、ね、アプリの使い方とかいろんな意味で全然満足なわけですね。で、Mi Band 5だとこれさっき言った3500円ぐらいかなわけですよ。安くね。そう。で、それでこの防水だし、バッテリーめっちゃ持つし、そして海外の人とかからするとこれ、ラミュージック、あと何だ、これ、ミュージック、ストップウォッチとかさ、タイマーとかさ、ファインドデバイスとかさ、ちょっとごめんなさい、全然見えてないな。あとこのアリペイとかもあるんですよ。ここにアリペイって考えると3500円とかでこんだけの機能が備わってて、でさらにはミニマルだし、でこの UI っていうんですか、このデザイン、壁紙とかも変えることができます。そして壁紙もこれ長押しするとこういった感じで変えることができるんですね。これめっちゃ良くないですか。はい、こんな感じでスマートバンド上でこう壁紙を変えたりとかできるわけですね。ちょっと見やすいあの表情にしたりだとか、もちろんそれはアプリでも変えることができるので、で自分の顔にしてもいいと思うし、家族の写真とかでもいいと思うし、こういろんなねあのことができるっていうのはスマートバンド、特にこのミニスマートバンドっていうのは使いやすいなって思いました。はい、ということでね、あの結構喋っちゃったんでここまでにするんですけど、まあ一つネガティブな点を挙げるとするなら、ぶっちゃけ言うとほぼないんですよ。本当にないんですよ。マジでない。一つだけあるとすれば一つだけですよ。このね、使ってると、この穴、ここの穴ですね、これ。こ
こことかがこうパチパチ、これがこうやってパチって、ちょっと見づらいと思うんですけど、パチってつけるんですよ、これって。はい、こうやって。これが勢いとか、ちょっと引っかかっちゃった時に、パチって取れやすくなっちゃったりとか。まあ、いわゆるあれですよね、穴がさ、大きくなっていくわけですから。っていうこととかぐらいです。なので、ぶっちゃけそれぐらいで、あと何もないです。確か、このミーバンドでも、LINE の通知とか、なんかいわゆる通知設定はいろいろできると思うんですよ。確かですよ、確か。違かったらすみません。ただ、僕の場合は、その通知はなくていいと思ってて、要するに通知オフっていうんですか、まあいわゆる設定はしてないんですよ。なぜなら、そのシングルタスクっていう、そのかっこいいことは言えないんですけど、要するにそういうことで、あえて通知来ないようになってるってことは、どうなるかっていうと、もう集中できるんですよ。ただの、めっちゃ軽い時計が確認できるものをここに腕につけて、で、ウォーキングも行けるし、で、こうやって見た時に時計が見えるし、自分がどれぐらい歩いたか見れるし、みたいな。そういった意味で集中できるんですよ。このウォーキングとか運動とか健康とかに対して。これがめちゃめちゃいいんですよ。やっぱりこう、なんか LINE 通知とか Twitter とかさ、なんかメッセージとかっていうのが、こう、ブブブブってやった瞬間に、もしね、あなたがめちゃめちゃ企業のその CEO とかさ、なんか最高責任者みたいな人とかだったら、もう一通がね、その1分1秒がめちゃめちゃ大事だと思うんですよ。そしたら、こう、なんか Apple Watch みたいなのを使って、OK! っつってこう、LINE を返したりとかできるじゃないですか。だけど、ぶっちゃけそれってスマートフォンでもできるわけなんですよね。そう。こうやってスマートフォン、僕もずっと片手で持ってて、今もこのスマートフォンで撮影してますけど、こうやってずっと持ってるから、なんか LINE とか通知、ね、Twitter とか来てたらさ、あ、OK! っつって、こう、できるわけですよね。そう。なので、ぶっちゃけその通知機能がなくてもいいなって僕は思ってて、だから逆にこれ、通知がない人、通知がなくても全然困らない人は、もうこれ使っちゃったら一気にその集中力が増すわけですよ。で、集中力が増すだけでなくて、そうやってさっき言った充電周りと、そのバッテリーがまず持つだとか、防水だとか、いわゆるそうしたちょっとしたなんかストレス的な、ちょっとしたノイズみたいなのが、もうほぼこの子は消してくれるわけですよ。これめっちゃ良くないですか？なんか汚れたらどうしようとかさ、わ、水ついちゃったどうしよう不安だとか、わ、バッテリーそろそろ切れてきた、このバンドここ外さなきゃとか、全く考えなくていいんですよ。なぜなら、ここにね、バンドがあれば、もうこれだけで、はい、充電パチッと、はい、これで OK。だし、防水なので、もうこのまま僕は風呂に入っちゃうし、まあそんな感じでね、なかなかいいお利口ちゃんなミースマートバンド5でございます。確かあれですよね、もうなんか日本の正規品的な感じで確か出てますよね。シャオミジャパン的な感じかな。そう。だし、あと Amazon とかでもグローバル版とかも売ってるので、一応概要欄にリンク貼っておきます。はい、ということで、ちょっと話長くなったりね、ちょっとあの声が変わっちゃったりだとか、あの顔面近くなっちゃったりとかして、その、ほんとすいません。今回はこちらのね、シャオミミーバンド5のご紹介でございました。いかがでしたでしょうか？僕はぶっちゃけ、ミーバンド5、ってかミーバンドシリーズと出会ってよかったなって思いました。それはさっき言った通りで、本当に集中力が、その運動とか健康っていうところに、もうシンプルにただそれとして使えるし、で、普段運動してる時も全部トラッキング、睡眠もトラッキング、あの、記録に残してくれる。だから、なんか暇な時とかに、あ、今日どんな感じだったんだろうって思った時に、振り返ることができるんですよね。で、振り返った時に、ああ、そうか、僕って寝る前にこうスマホ見てやってたなとか、あ、なんかストレス溜まってたんだなとか、あ、今日はこんなに運動してたんだなとか、一週間前はこんだけ運動して、だからめちゃめちゃ夜すっげーいい睡眠取れてたんだなとか、そういった自分自身の行いとか、自分自身のその抱えてるそのストレス耐性というか、うまくこう、なんだろう、トレーニングでこうセロトニンがどうとか、深い睡眠の質を確保するための普段の日常の行いとかを振り返ることができるんです。これめっちゃ良くないですか？しかも、これは、変な話、3500円とかなんですよ。何でもいいんですか？高い方ですよ。僕からすると5000円も2000円も高いですよ。で、3500円。なんだけど、これが3500円で、まあ、約1年前ですよ。6月11日に買って、僕、今、固定、4月に撮影してますけれど、それだけずっと使えるんですよ。やばくないですか？シンプルに。耐久性やばいっすよね。僕からすると、こんだけ毎日、こんなずっと使ってるようなもんなんですよ。ウォーキングよく僕のツイッターとかで、はい、ウォーキングから帰宅ですみたいな感じで、もう2時間とか歩いてるんですよ。10キロ歩きましたとか。っていうのを毎日行ったりとか、で、風呂に入ったりだとか、お風呂掃除をしたりだとか、食器洗ったりだとか、そんな感じでもう本当にもう毎日のように使ってる。で、毎日のように装着されてっていった、もうもはや僕の体の一部みたいなもんなんですよね。それが、まあ、
今ね使ってて思うのがバッテリーもやっぱそれなりにそのへたってくるっていうのはあるんだけど、さっき言った通りでそんだけ使っても全然持つんですよ。だからこれはすごいなって僕は思いました。今後のねこのシャオミもそうですし、まあシャオミのミーバンドシリーズもそうですし、まあ他のね他ブランドのそのスマートバンドとかもそうですけれど、さらにねこう機能性が高まって、で便利になって、でさらにこう細かいデータの取れるようになったりとかっていうのがやっぱ楽しみですよね。僕がさっき言ったこのホナーバンド6もだいぶね本当にスムーズですし、こうやって詳しいデータとかも出てくれるので、これもねやっぱりなかなかすごい進化だなって感じます。なのでミーバンド6とか今出てると思うんですけど、ぶっちゃけそれもいいですよね。当たり前かもしれないんですけど、ミーバンド6はこのミーバンド5のもうよりも多分快適に使えると思います。当たり前の話だと思うんですけど、まあただまだそのミーバンド6もそのグローバル版とかっていうのは多分出てないのかな、まだチャイナバージョンしか出てないと思うので、いわゆるそういったなんか国関連というか技的関連的な部分でこう不安を抱えているような人とかは、まあグローバルバージョンだとか、あとシャオミジャパンが出すようなそうした製品を待つのがいいかもしれません。ということでちょっと話ね長くなっちゃったり、いろんなところに多岐に渡りそうなんで、ここまでにしたいと思います。はい、ということで今回はミーバンド5の率直な感想動画でございました。皆さんいかがでしたでしょうか。とても使いやすいです。僕ぶっちゃけこの今このホーナーっていうやつを使ってますけど、使うことにしましたけれど、またねこのミーバンドシリーズはまたどっかで使うんだろうなみたいに思いました。もちろんそれはミーバンドにこだわってるってわけでもなく、またスマートバンドで安かったりとかコスパが良かったりだとか、機能が多分いい機能がついてたりだとか、そんな感じでね、どんどん多分またこう、スマートバンドの競争がすごいいい意味で、さらにこう、EU 良くなると思うので、またね、なんか新しいスマートバンドが出たりだとか、こう、面白そうな、そしてつけてて、こう、自分の人生がより良くなるような、そういったね、スマートバンドがまたね、使えるのが楽しみだなと思います。ちなみにこのね、ホーナーバンドもすごい使いやすいです。はい、なかなかいいです。一応ね、概要欄にこのホーナーバンドとか、他のね、バンドとかも、一応リンクあれば貼っておくので、気になる方はチェックしてみてはいかがでしょうか。ということで、本日も最後までこの動画をご視聴いただき、本当にありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。